どうも、野良やってたら評価レート250まで行ったけど後からめっちゃ落とされたチンチンです。これ多分レート245くらいの試合です。マジうんちです。今ので数千人の視聴者はブラウザバックしただろうな。ようこそ、良い子の精通を手伝う健全チャンネルへ。僕のチャンネルはそんなものじゃありません。うるせえ内容エロかったら勝手に視聴者ついてくんだよ。死んだら私のエッチな喘ぎ声聞かせて。あ、ゲッツ。こいつがプレイヤーだと世界の終わりだ。おいヨウム、お前がプレイヤーになれ。ごめんなさい、今手が離せないんです。シャドーバースやってます。最初から夜なんて、エロい、そして逮捕まであるなんて、今宵は乱行パーティーね。誰かこいつを黙らせろ。霊夢さんマジでやめてください。さあ向こうからオスの群れが押し寄せてくる。だがケツ穴めがけて大砲が放たれた。多くのオスたちが生き死んでいく。向けたー。マジでやめろ。いや君たち、今回はエロ多めで行くんだね。あいつが一人で暴走してるだけだぞ。そういえば最近下ネタが多くなってきましたね。なんかに影響されて。あ、私は下ネタに目覚めてしまったんですよ。これ、覚醒ってやつですよね。変なことに目覚めてしまうとは、わらび猫の影響かな。ふざけんな。コウモリは私が犯す。へっへっへ。覚悟しな。アニメでは弱いけどエロ同人では最強の敵役おっさんのセリフじゃないですか。うつ主まで下ネタを使い始めましたね。帰ります。いやいや嘘です、言ってみたかったんです。うんぴうんぴ。霊夢、これを飲め。何ですかこれは。精神安定剤だ。結構ストレートに言いますね。ペロペロゴくん。ペロペロゴくんってなんだよ。どうも霊夢です。今回は下手な人でも評価レートを上げる方法について結構真面目に解説をしていこうと思います。筋肉らを多く運んでボスを積極的に仮道中などで雑魚を倒す、それだけです。みんなより多く働くことでもし負けても評価レートはキープされます。正直スプラトゥーンを1からやってる方でこの方法をすれば250なんて簡単にいけます。待て、真面目にやるな、真面目に。うっ、頭がー、全身筋がー。薬の効果切れるの早すぎだろ。なんかもう大砲の仕事を放棄してる人がいるんですけど、やっと正気に戻ったのな。お、ピンピンビュンビュンビュン。最初から正気だったんだな。てかマジでピザデブ軍団が押し寄せてきてるんですけど、このままじゃやばい、犯されちゃう。大砲の方が今ではどこにいるのやら。霊夢さんが放棄してたタワーにいじめられてますよ。おい霊夢、悪いのお前じゃねえか。このいくら届けれなかった。そして今度はジェットスイーパー。そろそろスペシャルを使ってもいいウェーブなんじゃねえのか。今使っちゃってもいいですか。ぶっ潰すぞお前。今回は皆さんに大事なお知らせがあります。前回風邪をひいていると言いましたが、まだ引いています。やはりクーラーの下のにダンベッドは苦労しますね。なんで風邪引いてるのかも理解してない面ですね。視聴者にはネタとして言ってるように聞こえるが割とガチだぞ。鼻水ズルズル。私のいくら講座その2、常時20くらい筋肉ら集めてある程度いくら取ってや、レートは簡単に上がっていく。いや、綺麗だろ。どうやら最後に彼からメッセージがあるようです。嫌い、俺を嫌いな人と、俺が好きな人との共存が難しいなぁと思えば難しい。どっこいどっこいですね、どっこいどっこい。もちろん俺もアンチの人たちと仲良くしたいんだけども、難しい。なかなか、そう、いかんよね。なかなか難しいよね。アンチの人たちと仲良くしたいと思っても向こうは俺を嫌ってるわけやから、なかなか和解は難しいよね。お話が長いよ。本当泣けるシーンだったのに。30秒もあのモグラに渡すわけにはいきません。可憐で美しい私の実況が最初に下ネタバンバンぶち込んでる時点でそんな発言できないと思うぞ。バンバンぶち込む？お前のそういうところすごいと思うわ。もうスプラトゥーンに打っちゃおうかな。売るの早すぎだろ。もう私にとってのこのゲームのイメージってサーモンランしかありませんからね。大してサーモンランガチでやってるわけでもないのにな。めっちゃ楽しいから仕方ないですね。野良とか腕前がルール別に分かれてなければガチマッチやってたかもしれないな。確かに見た感じめんどくさそうだね。ダイヤは黙ってろ。ひどい。また大物配信者を見たらやる気が出てくるかもしれない。スプラと出会ったのもあの人のおかげだしな。ですね。てか鉄板2枚いるんか。まあ、頑張れ。こいつ仲間を見捨てやがった。所詮は駒ですからね。そしてウェーブさんでござるー。お前後半大幅にカットするつもりだろ。バレちまったら仕方ないですね。そしてダンクシュート。NBA に出れますよこれ。この人は一体何を言っているんですか。お前が変な特攻してるからもう死にそうになってるぞ。あとは任せたぜ。カッコつけてるように聞こえるんだが、全くカッコよくないぞ。ちょっと鉄板引っ付けてキャッチ使ってぶっ殺しますー。これ明らかに逃げてますよね。それ言ったらおしまいだぞ。ほら見せてやるぜ。まとめて消えな。なんでまだヘリってるのやばいんだけど誰か助けて。逃げ道邪魔だ。ピザでぶぶち殺すぞこら。あ、これは死にましたね。まあまだここで諦めないのがヤマトふざけんじゃねえぞ。やっぱり私はスプラトゥーンの天才だ。さっき死んだ奴が何か言ってるぞ。まあ足でプレイしてたからね。さらっと襲うくんじゃない。向こうから鉄板が来てますよ。誰かあいつをぶっ飛ばせ。タリッコンガンかよ。そういえばわらび猫の元気がないんだけど。さっき僕の動画を見たんだ。おっぱい上昇したのに伸びなかった。確かに23時間で700再生はいけませんね。その頃フェスだったからフェス以外伸びなかったんだろ。しかも本気で編集したホラーゲームの実況が24時間で200再生。メンタルボロボロなり、もう私はこの世界で生きていけそうにないです。今度は別の方向性の視聴者を集めないとな。真面目実況とかやってみたい。コメントで、うぷ主は病気ですか？できそうだな。病気じゃないんで安心してください。で、いつの間にかウェーブさんが終わってた。見てたけどすごいギリギリな試合でしたね。私の天才プレイにギリギリなんてありません。何言ってんだこいつ。それじゃあ今回はここらで終わりにします。ご視聴ありがとうございました。面白いオチはないのか？ないです。